手がいい。本当の手で。だからみんな薄い丸太買うんだよな。ああ、その上にあるんですね。そう。それあれですよね。やっぱ下の台ね。だって何十年も前のだよもう。若い時に買ってたよ。でもなんかこうマニアの匂いがしますね。これで鈴木さんがとさないって言ったらナイスマニア。俺はマニアじゃねえから。ただ渓流分だから。国際おぼじし、国おぼじ。巻割り職人。おお、大量の巻きですね。コツを覚えてきました、コツを。灘とノコギリセットになってるやつなんだけど俺持ってるの。山崎。あパッケージ。日本刺さってる。渓流水槽。その力技じゃダメですよね。これ鮮度目するのがですね。なんか奥までガッといってる。よし。経験の違いが。これはまだやね、でもマキさんあでもいいっすね。いいやつ。枯葉持ってきてだからわざわざこんなことやんねえから山でやっていいかな。おい、ついたついたついた。いいっすね。来ましたよ。すごい。おじちゃんのライブがこれが頼むかんねえのか。なんか次回も。そうですね。ちょっと何？ほほほ。なんでなくおっしゃったんだよな、これ邪魔だ。どうせ使わない。でなんか防火バッグはこうちょっとおまけ的な認識必要だったんだけど、この間ここにメキカって残ったんだ。これこうかな。俺あれだから。あそこ引いてそれもひどくねえっすからあれ一つださ感じください。上の方やってる。何やってんですか。
分の方忍者手がと思ったけど。いやいや、そうなんですけど、やりたいこっちだけど。やっぱ広し来る前にちょっ我慢できない。と広島住まいです。長させてもらいます。ください。うわ。言われるわ。まだ9年しちゃった。快適空間で梅田を味わっていると言っている井出ちゃんです。最近携帯にもSD カードがついちゃう。いい感じになるんじゃないですか。テーブルじゃいいっす。来た。ありがとう。結局なんか持ってるんですよね。ネイチャー大沢塾だ、まさに集めるような感じなんですか。大沢塾。からこうやって切れた。徐々にこう下にはい。いや、それ激しすぎる。これは激しい。ザクッと。それが難しいんだ。キングのこれって感じですか。キングのこれ。まず最初こう粉を出すの。強火はダメだよ、結構。これで粉が出てる。一応こう練習感覚としてはこうでしょ。あ、スイッチ持ってましたね。こうやってグーグーバーって感じで、これここにつけた方がやりやすい。バーバーって感じ。2、3みたいな。そう、こんな感じ。よし、ようでその削れてるもの使ってます。そうそう、この削れてるもの使ってね。こっちね。うん、そうそう。そういうで最後押し付けるような感じ。ああ、そうそれを大事にで、そうああ、いいね、火を育ててますね。なんか一気に火を育ててます。こんなとこから落ちてると思わない。でもやっぱ一回やっとこれは初めてですよ、ファイヤースターター。でもなんか感動的だこれ。いいでしょ。面白い。はい。軽い感じ。それではダメだね。このぐらいまで火ついちゃえば大丈夫。
燃やされて、はい火力がねえから燃えやすいやつを下にして上にこういう課題機ですけど、ある程度の火力ないとこういう課題機って燃えないんですよ。はい薬液燃やしてその火力で課題でもなくその上で燃えるのかホットサンドメーカーでもねこの使い方もできるんだ。だって目の前でやるとできる。俺のやつは外れないからできない。そうなの？それじゃねえの大体サンドメーカー。いや、外んやつもある。これ本当のホットサンド。そっちの方が絶対いいですね。そうしよう。配線やります。貝柱俺の焼肉金がダメやんな長いね。道具として。さあ、あずみはからね。あれどうしたはい。水こうやつだ。寿命だって。できました。すげえいい匂いする。配布しました。どんどん。気づいたら腰砕けになるパターンですよ。ああ、ホルモンあるんじゃないもしかすると。ワイドでもなんかまろやかだな。朝日の蒸気機関のこれ新しい蒸気機関。これ入ってない。肉が踊ってる。あんまり赤いの嫌いな人が焼いてもいいしね。まあ大丈夫。貝皿にしてる。柔らか。柔らか。うまい。ダメね、今日昼食ってないじゃん。さすが。に任したよ。さすができる。今日みんなで昼どうするっていう話になったのが12時頃で、そこから出前頼みますかって言ったら1時って言われて、1時にお客さん予定しちゃってる。あ、じゃあ昼食ってんだ。みたいな問題だよ。とりあえず家族でいろんなものを直すから。なんかあったね。やっぱこうやってホテルこうやって。
今度の子可愛い子。下に可愛かったぞ男の子が。いいじゃねって言ったんだ。なんぼ何やそれあーうまい。うまいなこれ。甘みがしてうまいで。うまい。簡単で。さあここで堀石の飲み切っちゃうんだけど、こっちに使えねえから。あと飲めか分かんないもんな。よかったです。喜んでもらえる。今あればね、まだ先ほど言いますね。多分見たことないブランデーとかいっぱいあるようです。そうです。いい色になってる。不便を味わうしかねえな。全然不便じゃねえよ。はいこれタッパみたいになっちゃったんですけどなんかいきなりタッパっぽくなっちゃったんですけど超便利。縁起はいいんだけど、皆さんにお願いします。はい腕とか OK。ちなみにあのステーキよりガタがもする。うまい。なんか肉のうまみってこっちですね。でもほんと着火用のやわいきと硬いき欲しいですよこれね。後から追加用の硬いき。これが結構若い時にやった遊びだから。いやもう大きいな。超贅沢だね。超贅沢な一つ。でもキングじゃなくてもやっぱこれってなんかすごいラグ。でもこれじゃめんどくさいから曲がってんだけどね。まさかのそうだからバーベキューとかああいう時にこれやっぱ自分用になった方がいいよこれ。これは本当にいいよ。焼くもあるしそのまま食べてもいいし。100均にはな。こっか使える。だから誰もなっちゃうから1本なんか2000円とかなんかそう、これ高いな。でも使えるよこれ。使い勝手いいしやっぱ必ずもう必需品だね。これいいよな。いい。今までのトングでやってるのバカらしくてなんかすごいやりやすい。キングでこれ使って、しっとりして、
て膨らんできてるでしょ。ポイントでも俺が見れるそこにこっちしない人を絶対見たらそうしたらね、皮膚病これ100均で持ってるこれ魂入りますよこれ。煙以外やめてくれよねじゃあでもほんとこうやってボーってまあね力入るからいや結構なんか通り道で9時半までだから30分くらいはちょっと言いますひろしさん。言っちゃいます。まずは粉末なしで汁だけ飲んでなし。俺さ3袋ぐらいあったんじゃないの3袋で、最初の袋は、あれです、お湯入れる。男気で勝ち取ったラーメンを今ひろしさんがいただこうとしてます。なんだいい感じ？十分、もうこれで十分くらいな感じ。あ、もいいですね。いや、でも全然。そうむせる感じが一回風呂入ってくれるなぞ汗かいていい感じ？横の出汁が効いてうまい。へえ。うまいの。じゃあもうそっちのも足した方がいいんじゃもう一口で限界かもしれない。じゃあ言うよ。じゃあ強がんなよ。ごちゃいやけど塩の団子だ。あれごちゃ煙いんだけどこれどうしますか。こっち上がるんだったらもうその量で消しちゃえばそのあれで引っ張ってこっちに下のあれをまとそうだねてか俺んとこにこっちゃう。そしたらもっとこっちにずらすのかいや、これは。酒とあれ？おーいい感じになってきましたね。イリスとしいたけめちゃくちゃうまい。ザ・ホルモン。うわ、ホルモン。
ホルモンだこれ。ほぼもうええんじゃねえの。ザ・ホルモン。ザ・ホルモン。やば。うらうらうわうわきたほらマッチョが思ってるマッチョが思ってるよこれよこれ油でこれよろしか腕の方がいい感じの油ではあるダンボールは全ての油を一つくらいかけよう万能だ万能